皆さん、こんにちは、こんばんは。ホビービルドプラスの HBR9 です。今回は、1966年にマルサンが発売した、ウルトラ Q に登場する隕石怪獣ガラモンと、ウルトラマンに登場したピグモンなど、その当時の視点も交えて解説した動画です。ガラモンは、1966年3月27日に、TBS で放送された、ウルトラ Q のガラ玉の回に初登場、翌月の4月17日の、ガラモンの学習に再登場した、侵略ロボットでしたが、同1966年7月から放送された、当時は、ウルトラ Q シリーズの、ウルトラマンの中では、ピグモンとして、生命を持った小さな怪獣として、子供たちに人気を博した、ウルトラシリーズを代表する有名な怪獣です。隕石怪獣ガラモン、360度回転、隕石怪獣ガラモンのソフビ1機の、超希少性とは、隕石怪獣ガラモン、幻の開口線発射、ガラ玉モンスター、略して、ガラモンは、放送開始前に新聞で名前の公募が行われ、後付けで名前を付けていることから、ガラ玉では、ガラモンはモンスターと呼ばれていて、ガラモンの学習では、タイトルに名前が入れられています。ガラモンは、宇宙人のセミ人間が、作ったロボットですが、セミ人間は、地球人目線のネーミングなので、近年では、チルソニア有星人ということが多いので、ここでは、侵略ロボットという設定に適した、チルソニア有星人とします。また、ガラモンはロボットではなくて、生体兵器などの説も、後々ありますが、ここでは当時のロボットとして解説します。隕石怪獣ガラモンは、チルソニア有星人が、隕石の中に入れて送り込んだ侵略ロボットで、身長40メートル、体重6万トンで、7万馬力の怪力です。全身の赤いトゲは、魚がをモチーフのため、エラとされ、アンテナになっていて、電子頭脳は、腹部に内蔵されています。ウルトラ Q は、白黒番組だったことから、怪獣の色は、基本的には子供が想像するしかない番組でしたが、30% を超える大人気番組になったことで、怪獣のスーツの展示や、雑誌などのカラーページの掲載が行われ、子供たちが、怪獣の色を知ることになりました。ガラモンも、ピグモンも同じく赤なのですが、これは、合成でブルーバックという青いホリゾントなどを使うときに、輪郭をはっきりさせるために、R、G、B の3原色の青以外からのチョイスで赤に塗装しただけで、輪郭に該当する部分に塗装されたそうで、最初は真っ赤でもなく、淡い赤が外側にあるイメージから、ガラモンの学習で、少し濃くなり、アトラクションでは、写真に残るように、唇まで赤い、全身が赤いカラーになっています。ただ、本来のイメージとしては、脚本家の金城哲夫は、初期の脚本の中で、草色の高く獣と書いているため、イラストなどでは、緑系のガラモンが存在していて、これが、後のピグモンの登場で、マルさんは、ガラモンと、ピグモンの商品としては厳密には分けなかったことから、子供たちの間や、おもちゃ店で、小さな問題になります。ガラモンのマルサンソフビ1機は、マニアが、もう価格すらよくわからないというくらい、幻に近い存在です。その理由は2つあり、1つは、尻尾が別パーツになっていて回転して稼働することです。もう1つは、その生産数が、今の感覚からすると、驚くほど少なかったことです。当時は、怪獣のソフビなどは、当然なく、ゴジラすらも販売されてない状態で、子供が、街を壊したりする、怖い怪獣なんかの人形を、欲しいとは思わないと、大人が決めつけていたことでした。車のおもちゃや、熊のぬいぐるみ、アトムや鉄人28号、エイトマンなど、ヒーローならまだしも、怪獣が買ってもらえる対象だと思っていなかったのですけども、3はスロットレーシングカーで失敗してしまいますが、東方の新怪獣、バラゴンもプラモデルとして販売、これが売れたことから、テレビのウルトラ Q の大ヒットで、金型を必要とする、プランモデルではなくて、製造コストの低いソフトビニール人形でウルトラ怪獣を販売してみることにして、まずゴメス、ゴロー、ガラモン、ゲギラ、カネゴン、タゴスを600個だけ製造して販売することにしますが、問屋の反応は冷たく、こんな気持ち悪いものが売れるはずがないという感じでした。1966年5月、スタートは暗い出だしでしたが、ウルトラ Q に夢中の子供たちが食いつき、注文が殺到します。ウルトラマン放送の7月には、マルさんはウルトラ Q のナメゴンと東方のゴジラ、バラゴン、ダイエーの
大魔神を追加ラインナップします。当然、主役のウルトラマンやバルタン星人、レッドキングなど、ウルトラスター怪獣を販売、またたくまに大ヒット商品になっていき、ガラモンも量産の2機からは、尻尾は固定になりました。そのため、ガラモンの1機は600個しかないことと、尻尾が唯一動くという合わせ技で、幻に近いソフビになっています。1機はいくつか現存は確認されていますが、見せてもらっても、尻尾を動かすのは、金額と希少性から、簡単には動かせないくらい、いろんな意味で、痺れる一体になっています。ウルトラマンのピグモンのスーツは、ガラモンの改造なのは、ご存知の通りですが、スーツアクターが、ウルトラ級では身長の低い高橋実さんに入ってもらうことで、ダムのセットを小さく作っていて、その同じ用途を活かして、ガラモンの学習では、東京タワーを出していますけども、設定の身長とは、現実には、かなり異なります。ウルトラマンでも、この人気怪獣を登場させますが、特撮よりも、俳優と絡むために、家督隊の隊員などに近く、身長を上げるために、子供が入っていて、足の部分を長くして、ガラモンで言うと、腹部なのですが、ピグモンで言うと腰下部分、つまり足の付け根を補強していて、ガラモンから、外れる首下の部分の頭部パーツに入っていた部分が露出していて、足りない胸の部分をプラスしています。ですが、手は同じ位置のままだったので、ピグモンの手は低い位置にあります。また、覗き穴が、ガラモンから口の中にあるのですけども、ガラモンの口はバネで閉じてしまうので、手で何度も、下唇を下げるアクションが見られるのですが、ピグモンの手は、遠くなってしまったことから、口が絶えず少し開いていて、その隙間から、スーツアクターが覗いています。また、ピグモンが走ると、手が上下に揺れるのは、中に手がほとんど入っていないためで、この2つの怪獣の手のアクションは、覗き穴と手の位置から生まれています。全身のトゲも、新しく付け直された部分が多く、唇や手、足なども塗装されています。ガラモンの学習の、ガラモンは複数体に見せるために、胸にマークが貼り付けられていますけども、落ちてしまったのか、ついてないガラモンもいますが、撮影スーツは一体です。2代目の復活した、ピグモンも、ピグモンの改造ですが、トゲは大きく異なり、首のパーツの境も、はっきりしていて、怪獣語を喋るので、口の中がプラスされ歯が増えています。赤い色も、さらにプラスされていて、発色のいい赤い粉が付着してあったために、家督隊の俳優さんなどが、触ると赤がついてしまい、黒い手袋以外で触るのは NG だったそうです。また、全身のトゲは、スペアが多く、作られたため、ゴモラの腹部は、本来キューブでしたが、ガラモンのスペアトゲを茶色に塗装して、装着しているので、ゴモラの改造のザラガスの腹部がキューブになっています。現在のテレビ番組の幹部化とは全く異なるために、ウルトラ Q が放送開始されたのは1966年1月2日ですが、ソフビの発売が5月なので4ヶ月以上経ってからのことでした。放送前からメーカー側がキャラクターの情報をもらうようなことがなかったので、7月から放送予定のウルトラ Q シリーズ、ウルトラマン編も最初に販売されたのは、落書きシリーズとしてのミトソーのウルトラマンのソフビで、ウルトラマン前夜祭に登場した怪獣が、今後ウルトラマンに登場する怪獣として、レッドキングやアントラー、ネロンガなどがソフビ化されたのですが、ウルトラマン前夜祭は、舞台で家督隊やナンセンストリオなどの人間と同じサイズでステージに立っていたので、M1 号やガラモンは、サイズがわからない存在になってしまいました。ですが、ウルトラマンには、M1 号は登場しませんでしたが、ガラモンは、ピグモンとして登場したことで、丸さんは赤いガラモンとも少し違う赤で、少し販売していますが、もともとガラモンも胸にマークのあるガラモンの学習の方をソフビ化しているので、ピグモンと思えるガラモンも胸にマークがあり、ガラモン3機とも言われます。また、当時のソフビにはキャラクター名を刻印していないので、ピグモンのソフビは物理的にはないとも言えます。ただ、当時の子供の感覚では、赤いガラモンのソフビは、時期的にピグモンのソフビとして買っている子供がいたり、ほんの1年以内の年齢差で、ガラモンって何という子供もいれば、ガラモンを見ても、ピグモンだという子供がいるくらい、ウルトラマンは、ウルトラ Q を超える大ヒットになったことから、子供的には、ガラモンとピグモンのソフビがあって、2つの色違いを持っていた子供もいます。ガラモンは、
チルソニア流星人の侵略ロボット兵器ですが、作中では特に武器を披露することはありませんでした。それでも圧倒的なビジュアルのインパクトやアクションで人気の怪獣です。ただ、設定には口から超音波を出したり、目から開口線を出すという設定が書かれていますので、ソフビで開口線を再現してみましたのでご覧ください。ガラモンは、もともとは、スペースモンスターだったことから、宇宙怪獣でしたが、ロボット怪獣に変更され、多角獣であったことや、電波やアンテナが、ストーリーに関連していることからか、多角獣どころか、全身に、エラアンテナという、トゲだらけのモンスターになりますが、金城哲夫は、骸骨から発したが、骨の怪獣だと凄みがないとして、隕石から出てくるのではなく、生まれるというアイディアに宇宙怪獣時にしていますけども、手足に骨っぽさが残るものの、凄みというよりも、口角の左右が下がって、まつげが長く、可愛い動きになってしまったことが、逆に、人気になり、すかさず、その方向を生かした、侵略怪獣や破壊活動などしない、有効珍獣としたことで、さらに、子供たちに親しまれる、不思議な怪獣になり、ソフビも、子供が欲しいと思う方に、自由に解釈していた感じがある、ソフビとしても、不思議な存在の怪獣です。そんな、3ブルマークの、ガラモンのスタンダードソフトビニール人形の動画でした。それではまた次回は別のおもちゃの紹介でお会いしましょう。おもろかったわ、よかったわ、という方はグッドボタンチャンネル登録をよろしくお願いします。ホビービルドプラスのブログサイトでは500点以上のおもちゃレビューや改良やメンテナンス方法などを紹介、様々なシリーズのラインナップリストなどを公開してますので、ぜひホビービルドプラスで検索してみてください。では、今回はこの辺で、またね、HBR9 でした。バイバイ。